はい、こんにちは。今日はこの図書の挿し木だね。こいつをちょっとバラしていきよう。こいつは令和1年8月25日に刺したやつです。こいつはあの普通の少年ですね。大野将じゃないやつ。ちょっと痛いね。師匠のとこの図書を剪定した、剪定打を刺したやつだね。だいぶほかってあったんで、もう根が絡まっちまって、本当はもうちょっと早くやった方が作業はしやすいんだろうけど、まあなんせいろいろたくさんあるもんで手が回りません。はい、こんな感じで、まあ、どうでもいい小さいやつまで刺しとるのがね、貧乏症なのかな。独特な匂いがするね。今日は意外と暖かいね。ここ南向きだけど今20度ぐらいあるね。午後の3時45分でこんな感じだよ。土もね、これ鹿沼最流なんだけど、師匠が洗って使えるもんで、まあこれはまたここの下にねある程度溜まったら洗ってで振るって乾かして、まあ教えを守るために洗って使いますよ。はい、こんな感じでね、見えるかな、こういう感じの、何センチ ?10 センチぐらいね。こいつもまあ例のごとくこう根っこをこう丸めてね、糸
結びで、こういう出たやつもみんななるだけ根は切らないのが、まあ丸中流だってね。こんな感じで、でこれに針金をかけていくよ。針金はこれは1ミリだね。なんだかんだ言って1ミリとかが一番使うかな。あの刺し木とかこう未生が多いからね、俺の場合は。こんな感じでちょっと根をこう押さえとくね。で、これに曲を入れます。6センチの黒ポットに植えていきます。これも例のごとく一番下まで入れてね。白いのは雑草の根だね。基本的に松でも雑木でもこの処理は俺は全部一緒だね。なるだけ根はごぼう根も直根も切りません。できるだけこの刃を巻き込まんように、できるだけね。